小人町、はい、小人町、小さい人、小さい人、小人町、なんか変な名前ですけど、おかしい、おこびとという役名の侍が住んでたところです。おこびと、そもそもは、うん、というのは今で言うと、はい、下級の警察官ですかね。お、巡回して治安の維持に当たったり、それから犯人見しとったりね、それから飛脚、まあ準備配達、あんなこともやっておりますね。まあ身分としては侍の中では最下級。そうすると縁としてはどのぐらいもらってるぐらい？何国という、あ、こんなもう一桁。だから縁もあります。縁もない。あ、あります。縁の人もあります。何人縁って、ね。ああ、ない人もいる。え？縁のない人もいるわけですか。いや、縁はあるんですね。あ、みんなもらえるんですね。あるいはダブル、南国。南国、南国、南国。どうも、どうも、でもこのだんだん江戸時代もこう進んでまいりますと、はい、上級の方も入ってくるようになりまして、はい、みんなこの学問のできる方が多かった。ああ、いつしかここは学問の町というような感じになりましてね。小人町が、まあ、学校もありましたしね。ああ、そうですね。だから私が子供の頃は、はい、この町の住民はほとんど学校の先生でしたね。ああ、ここの町の、ね、学校の先生がね。城下町にはよくありますよ、小人町で。小人町ってのもね。弘前にもありますしね。ああ、弘前は私行ったことあるんだけど、どの辺が小人町だったのかな。城の北側ですね。ああ、北側。